人権擁護委員は、地域の中で人権に関する相談を受けたり、人権の大切さを広める活動をしている民間の人々です。人権擁護委員制度は、昭和23年7月に発足した歴史ある制度です。様々な分野の経験を持つ民間の人たちが人権思想を広め、地域の中で人権が侵害されないように配慮し、人権を擁護していくことが望ましいという考えから設けられたもので、諸外国に例を見ない制度です。現在約1万4000人が法務大臣から委嘱され、全国の各市町村において人権に関するさまざまな活動を行っています。経歴は会社経営、主婦、教育関係などさまざま。定年後のライフワークとして活動されている方もたくさんいらっしゃいます。また、現役の弁護士の方などもいらっしゃいます。旭川市で昭和63年から人権擁護委員として活動している谷川秀俊さん。これまで人権の花運動や人権教室などを通して、子どもたちに相手を思いやる心や命を大切にすることの重要性を伝えてきました。また、人権擁護委員向けの研修で講師を務めるなど、幅広く積極的な活動を行っています。宮崎市で平成15年から人権擁護委員として活動している黒田佳智子さん。これまで人権教室、人権講話などを通して人権の大切さを伝えるとともに、社会的に弱い立場の方々を支える活動に尽力してきました。また、県や市の主催する講演会で人権擁護委員制度や人権相談についての周知を行うなど、地域に密着した活動を積極的に行っています。旭川と宮崎、それぞれで活動をされているお二人にお話を伺いました。人権擁護委員になったきっかけは何ですか？教員としての仕事の傍ら、ユースホステル運動や青少年育成活動、地域まちづくり等に取り組んでいましたが、旭川市から社会のために頑張ってくれないかとのお声掛けがありました。自分にできるだろうかといった不安もありましたが、自分の力を生かしていただける、世のために多少なりともお手伝いができるとの思いから引き受けることになりました。これは元上司の鶴の一声でですね、人権擁護員になってくれって言われて、で私はその時に、私に勤まりますかと聞きましたら、宮崎弁で言うと勤まどこじゃないと大丈夫という意味なんですけれども、そう言われて引き受けたんですね。でちょうどその私がこう退職した時期だったもんですから、その何かやっぱり社会に還元したい、恩返ししたいって思ってた時にちょうどこの話があったので引き受けたっていうのが正直なところです。はい。どのような活動をされていますか？現在は市として子ども人権委員会に所属し、小学校や中学校を対象に人権の花運動の取り組み、相談カードの配布、SOS ミニレターの PR、人権作文の審査等を行ったりして、児童生徒に人権を守ることの大切さや命の大切さについての理解、周知に取り組んでいます。教員としての経験や青少年育成活動、ボランティア活動での経験が役立っているとの思いがします。どのような人権問題が起きているとお考えですか？こういじめとか虐待などで、大事な命が奪われているということは、もう本当に悲しいことだと思うんですね。それも今は
インターネットとかそういうものでですね、子どもたちが心を傷つけられている。でそれがやっぱりすごい子どもの心の負担になって、自殺とか自殺未遂とかそういったところにつながっていることも現在起きているので、そういったところをやっぱり子どもさんあるいは親御さんたちに訴えかけていかなければいけないなっていうふうに感じております。それから性差別、性差別がですね、表向きは性差別はなくなったように見えてるんですけれども、やっぱり隠れたところでやっぱり性差別が今もなお起きているということについては、やっぱり私たちももう少し啓発をしていかなければならないのかなって思います。少子高齢化、価値観の多様化、社会規範の規格化と目まぐるしく変化する時代の中で、人としていかに生きていくのかとの人間性の回帰が問われているような気がします。貧困による格差社会、子どもや高齢者に対する虐待、障害者に対する差別、性差別等、憲法に十分守られるべき人たちへの配慮のない実態を憂慮していますが、人が人間らしく穏やかな中で暮らせる時代になってくれたなとの思いがします。人権擁護委員になって嬉しかったことは何ですか？相談と啓発と調査救済ってあるんですけれども、その相談を受けた時にですね、相談に来られた方がもうほっとしたとかすっきりしたとか、そう言って安心して安堵して帰られる様子を見る時が一番やっぱり生きがいというか、それと啓発もですね、その相談窓口があるということを皆さんにお知らせすると、えってそんなところに相談窓口があったのって言って安心されるというか、いざという時にはそこに行けばいいんだねっていうことを言ってくださるのがすごくやっぱり生きがいというか嬉しいことですね。自分の話したことが相談者にとって何がしかの解決のヒントになったり、そのことで相談者の問題が大きく解消できたといった時に、役に立つことができたという気持ちとともに、この活動に携われたことの喜びを感じたりしていました。活動の際に心がけていることは何ですか？皆さん困ったこととか悩んでることをどこに相談に行ったらいいかっていうのがわからない人が多いんですよね。で、一人で悶々としてらっしゃる方がいらっしゃる中で、やっぱりそういう相談窓口が人権擁護委員が法務局でそういう相談に応じてるっていうことを皆さんに周知することっていうのが、そして皆さんがそれを知ってくださるっていうのが大切なことなので、それはもう常日頃から心がけています。相談者の方が相談に来られた時にいかにいろんな選択肢を与えてあげられるかっていうこと、水先案内ができるかっていうことに尽きると思うので、自分として心がけているのはそういう情報の引き出しを自分の中にたくさん持つことが大事だと思ってますので、そういう情報収集には私なりに努力をしています。相手の立場に立つこと、相手の気持ちに寄り添うこと、相手の話をよく聞くこと、相手の心を推し量ること、これを第一に考え、仕事であれボランティアであれ何事にも的確迅速丁寧そして誠実謙虚を心に留め置き活動に取り組んできました。長年続けることができた理由は何ですか？
同じ人権擁護員の仲間の支え、あるいは本局職員のその交流支え、そういったもので続けてこられたんだと思います。はい。自分の生き方としてどのようなことであれやるべきことはしっかりやり遂げるという気持ちを大切に過ごしてきました。また周りの人たちに役立ちたい、自分のこととして物事に取り組んでいきたいという気持ちを持ち続けてきたからこそ続けてこられたと思います。人権擁護委員は市町村長が推薦した候補者の中から選ばれます。市町村長が地域の中から適任と思われる方々を候補者とし、議会の意見を聞いた上で法務局に推薦します。法務局において弁護士会、人権擁護委員連合会に意見を求め検討した後、法務大臣が委嘱します。活動を行うにあたっては、さまざまな研修の機会があります。活動に慣れるまでの間、先輩の人権擁護委員活動の見学や、実務を通じたトレーニングによる研修、法務局の職員によるフォローなどがあります。人権擁護委員に給与は支給されませんが、交通費など活動に要した費用は支給されます。私たちの仲間になっていただいて、そしてそういう周りの人の困りごとや悩みごとに乗っていただくような、そういう人権擁護員っていうものになっていただきたいなっていうふうに思ってるんですね。それがひいてはやっぱり明るい町づくりにもつながっていくと思うので、人権擁護員になっていただければありがたいなっていうふうに思っています。やることに不安がいっぱいという方もいらっしゃるかもしれませんが、これまで皆さんが培ってきた経験を生かして、多くの皆さんのためにちょっと頑張ってみませんか。